どよかった。今取り始め。はい。僕の仕掛けで釣れました。そんなこと言って、あ、それやばいな、それはまずいな。とりあえず。イエーイ。今年は1枚目。いいんじゃないこれ。近くにいるからアッキーさんに外してもらおうかな。マジ？いいんじゃね？いや、もうね、逃げないから。いやー、曲がれ釣りてんだよね、俺的には。んだよな。お、それキンクだわ。それこれ取ってっからね、彼女ね。それやばいよ、やばいやつね、それ。多分ね。いやー、俺は外れたな。これね、石ちゃんか。お、イエーイ、これいいくない？これいいね。いいよ、これ。もう買ったぜ。どうでしょう？こっち。イエーイ。いいですか？はい。よし。このぐらいのが連発してくれると超嬉しいね。お、これいいの？イエーイ！あ、カメラ変なとこ、カメラ変なとこ行ってたもん。いやー、1枚いなくなった。オートリリースしちゃった。あ、いくらでかいわ。いや、カモ。今日は三つ葉トレーラーをちょっと紹介したいと思います。もうすでにセットはされているんで、ちょっとボートを、トレーラーに引き上げるところの撮影をしたいと思います。
じゃあ三つ葉さんお願いします。スピードはちょっと遅めなんですが十分にしっかりしてます。そうです。斜めに上がってきて。フロントドーリーは外れました。完了です。ありがとうございます。三つ葉トレーラーでした。